雨にも負けず、風にも負けず、雪にも、夏の暑さにも負けぬ丈夫な体を持ち、欲はなく、決して怒らず、いつも静かに笑っている。一日に玄米4合と、味噌と少しの野菜を食べ、あらゆることを自分を感情に入れずに、よく見、聞き、し、わかり、そして忘れず、野原の松の林の陰の小さなかやぶきの小屋にいて、東に病気の子供あれば、行って看病をしてやり、西に疲れた母あれば、行ってその稲の束を追い、南に死にそうな人あれば、行って怖がらなくてもいいと言い、北に喧嘩や訴訟があれば、つまらないからやめろと言い、日照りの時は涙を流し、寒さの夏はおろおろ歩き、皆にデクノボーと呼ばれ、褒められもせず、苦にもされず、そういうものに私はなりたい。